どうも斉藤紳士でございます。さあ今日は急遽動画を回しております。理由はですね、以前撮った動画がですね、音声の不具合で全く聞こえていないということで、新たに撮りました。今日今まさに撮ってすぐ出そうと思っております。購入本紹介の動画なんですけれども、実はですねあんまり買っておりません、まさかやると思ってなかったので、もうちょっと ね何冊か買ってからまとめてから出そうと思っていたんですけれども、急遽申し訳ございません、購入本紹介少ないですけれどもやりたいと思います。はい、まず安倍工房の飢餓同盟でございます。これね、装丁が綺麗ですよね。僕大好きです、この装丁。安倍工房のね、装丁は何年か前に全て一新されましてね、眠った魚のように山あいに沈む町花園、この雪に閉ざされた小地域地方都市で阻害されたよそ者たちは、人間の絶対的自由の実現を目指すユートピア革命のための秘密結社飢餓同盟のもとに団結し、権力への夢を、地熱発電の開発に託すというね、面白そうなお話でございます。昔読んだかな読んでないかなとちょっと曖昧だったので、でも今見る限り読んでないかな、はい、という感じでございます。まあ、読むのが非常に楽しみでございます。安倍工房の飢餓同盟、はい、三浦雅史さんのですね、青春の終焉、これ欲しかったんですね。ずっと欲しかったんですよ。ちょっとライトが反射してすいません、鮮やかな謎解き、伝染病のように広がった青春という現象から、三島漱石、小林秀夫、ドストエフスキー、太宰らから滝沢馬琴へ遡り、村上龍、春樹まで世界の小説の真相を突き止めた。これを読むに限りますよね。これはね、非常に重厚な内容になっていると思います。三浦雅史さん、ちょっと今ね私ハマっておりますので、読んでいきたいなというふうに思います。非常にねこういうね、まあ批評家といいますかですね、そういう人たちの中では読みやすい文章が特徴ではないかなと。まあ、読みやすいっつったって読みにくいですけどね、中ではだいぶ読みやすいんではないかなというふうに、思います。こちらねちょっと非常に楽しみでございます。読むのが三浦雅史さん、青春の終焉。はい、ごめんなさい、これで最後でございます。書く人はここでつまずく、宮原明夫さんですね。この方ご存知ですかね。宮原明夫さん、芥川賞作家でございます。誰かが触ったですよね、確かね。違いましたっけ。そうですよね、1972年誰かが触ったで、第67回芥川賞を受賞して、いる方でございます。この村田沙耶香さん、コンビニ人間のね、がこの本と出会ったことで私は再び小説を書くことができましたというふうに書いております。これはいわゆるですね、まあ小説作法の本でございます。はい、芥川賞作家が教える実践的小説教室ということで、お前はねいくつこういう系統のものを読むんだというふうに思われるかもわからないですけども、もちろん本屋さんで立ち読みした時にですね、これはちょっと今までのアプローチとはまた違うね、今まで読んできた本とはまた違うことが書かれてあるなと、これはしっかり読んで勉強すべきだと思って購入いたしましたので、またこれはね動画にしようというふうには思っておりますけれども、読むのが楽しみでございます。はい、宮原明夫さんで書く人はここでつまずく。はい、というわけで今日はこの3冊でございます。はい、3冊しか買ってないのに紹介動画をして大変申し訳ないんですけれども、ちょっとね動画の方が、アクシデントで、アップできないので、何卒ご容赦いただきたいというふうに思います。今月はまだね購入する予定なので、また後編というのをね、後日やりたいと思いますので、とりあえず2023年6月前半の購入本紹介でございました。どうもありがとうございました。